アメリカでは特に北米においては、うん、書き手と読み手の壁っていうのは非常にあやふやっていうかですね、読み手の中でもう皆さん書く人たちがいて、書く人たちは一生懸命上に上げてです、うん、それがまあ出版社に認められたら作家としてまた成り上がってみたいな感じで、うん、まあ、わなびって言い方は悪いですけれども、ロマンス作家になりたい人たちが読者層としてがっつりやって、そこからこう吸い上げられて次の読者たちが出てくるっていう流れがあるんですよね。もう出来上がってるんですよ、アメリカロマンス作家協会みたいなのがあって、それの支部っていうのが全国にあって、そこでいっぱい所属してる人たちがいて、さらにその下に読者とか、まあ軍団がいて、皆さんが自分で書いたのを読ませ合ったりしてて、でそれを吸い上げるまたゴールデンハートっていう賞があったりして、まあまあシステマティックにそういう制度があった。ただまあ日本だとどうしても、まあね、出てくるのがね白人さんが多い小説がっていうのもあって、まあ、それを書くっていう人たちはあんまり出てこない。代わりに今あと日本には少女漫画っていうカルチャーがあったということで、その日本でこういうのを書く作家が育ってるかというとそんなにないわけですけれども、海外ではやっぱりそういった層がたくさんいて、ただごとじゃない数の読者と、その中でただごとじゃない数の作家を目指す人たちがいて、ピラミッド状にヒエラルキーを形成してて、ちょっと見たりしたのはすごいもんみたいな。あと日本と違うカルチャーとしては、向こうは全国の、ね、有名作家はキャラバンって言って、はい、作家が回ります。あ、そう、だからテレビで喋るだけとかじゃないんですよね。実際に街を著者はプロモーションに回ります。へえ。そこで読書会を開いて、自分のロマンス小説をその著者は読む、でそれをファンの人が集まって聞くみたいな。朗読するんですか？そう、朗読カルチャーってあるんですよ、向こうは。だから日本と違ってね、向こうでは非常にオーディオブックっていうのは盛んで、車の移動多いんでね、あの人たち、はい、特に田舎に住んでる人たちは2時間ぐらいなんか移動しないとどこにも行けないとかっていう人たちがいっぱいいるんで、そういう人たちがみんな車で聞くので、そう、それもあってオーディオブックとかあとのカルチャーが、それがいわゆる普及してる大元には読み聞かせるっていうのが日本以上に一般的だっていうのがあると思う。で、そういう意味では朗読会、読書会みたいなのが頻繁に向こうではあって、著者が自分の本を読むと、それをファンたちが集まって聞くと、それでその後お茶会みたいなやるみたいなのが、また新たな作家のスカウトにもまあつながっていくっていう、こうシステムがねあるんですよね。だからそれで新しい作家さんたちが、アメリカロマン作家協会が主催するそのリタ賞っていう賞で、まあ認められて上がっていくっていうことですよね。向こうはあとロマン小説の雑誌もあるんですよ。なるほど。ロマンティックタイムズっていう、はい、これでまあ皆さんの情報収集とかしながら、うん、まあ向こうではペーパーバック市場の4割とかを占めるような巨大なジャンルなので、はい、もちろんそれを紹介する雑誌っていうのも成立するわけですよね。でこの中にはもうえげつないのからいわゆる日本でいうところの BL に満足するようなジャンルのもので扱っているような雑誌で、まあ、そういったカルチャーが向こうにはあって、それを日本ではお裾分けしてもらっているというふうなことですよね。あと日本独自という意味ではアルビノさんはコミックをねされてるんで、そうですよね、まあ、向こうはそのカルチャーがないから、日本ではコミック化して、それを逆に輸出してるんじゃないかな、確か。電子輸出って話をしましょうみたいな電子はすごいロマンスと相性がいいんですよ。あ、でもそのイメージの方が強いかもしれない。なんでかというとですね、まずですね、ロマンスの読者は多読なんですよ、ね、すごい量読むなってくると置いとけなくなる。なるほど。もう捨てるの忍びないみたいなあって、かなり早く20年じゃないかな、10年以上前から一番最初に電子書籍っていうのがアメリカで火がついたっていうか、切り替えが早く起きたのがロマンスのジャンルだったんです。へえ、あ、そうなんですか。で今や多分出てる本の 80% が電子って言われてんじゃなかったかな、ロマンスにおいては。それでペーパーボックス市場で 30% とか 40% とかが、ね、ロマンスが占めていって、さらに電子書籍の方が何倍もあるっていうぐらい、そんな大きいんじゃんで、かつアマゾンとかのああいうシステムができてきたおかげで、デビューができなかった人たちが自分でデビューできるんだ。これも大きくて、だから今あるロマンスの電子っていうのは半分以上、もっとですね、
セルフパブリッシング。へえ。プロの編集者は通してない。へえ、あ、そうなの。著者が自分で出した本なんですね。これも面白い本が多いんですけど、長い、どれも長い。書きすぎだっていうのが多くてですね。結局ハルビンがね、そのページ数を、まあ、初期はね200ページ弱に届けてたみたいなと、今はもうちょっと緩やかなはずですけれども、一定の気楽な娯楽を差し合わせるには量的にはサクッと2時間ぐらい読めちゃうっていうのは大切だっていうのはあると思うんですけど、書き手の方としてはあれも書いておきたい、これも書いておきたい、このシーンも欲しいみたいなのがあるわけですよ、やっぱり。でカットされたことがあったりすると、結局プロの作家ですら、その電子でセルフパブリッシングすることが最近多くてですね、現象で700ページとかでするんで、日本で出すの3分割だよねみたいな、さすがに出せないよなみたいなのは結構出てますね。書店で売れてる数よりも電子が超えたっていうのはロマンスは多分最初だと思う。日本だとね、散々プロスで襲来とか言われながら、いつまでだと 10% 内外のところでこう移行に、ね、してるんですよね、あの電子のパーセントって。でもあのアメリカではかなり早くからリアル書籍電子が拮抗するようになるんですけども、はい、いち早くなったのはロマンスだったんですね。知らなかったです。そう、あとまあ田舎のね、例えばあの田舎のっていうか、あと、ね、続けるのはあれですけども、例えばテキサスとかオハイオとかね、なんかそういうところの奥さん方で、例えば農家とかで書店に行くのが大変ってのもあるわけです。ああ、なるほど、うん、そうすると結構早くからああいう地域は娯楽の入り口としてネットでの、まあ、あの交流だったり、あるいは電子での交流だったりっていうのが盛んで、比較的本当に早くねロマンスというのは電子に移行してたんですよね。なんで逆に言うと日本でも他の小説ジャンルに比べると電子の売り上げが良い。あ、そうなんですね、うん、あのジャンルといっても